さんおはようございます。こんにちは。こんばんは。メロンパルリンです。今日ですね、くしゃみチャレンジやっていきたいと思います。くしゃみチャレンジ6か。はい、じゃあやっていきます。5分間やってみます。5分間何回できるか。5分間。1分経ったのか。2分、3分か。で、今、T シャツ。2、3分か。2分か。なんか耳おかしくなった。3分経過。3分で今8回。
分経過。ちょっと目赤くね。はい。というわけで、5分間でできたくしゃみの回数は14回でした。鼻が。目がくすぐったい。というわけで、じゃあな。